お知らせ来て出すのと、ちゃんと国で舐めて。
何おいおいって。トイレだよ。トイレ。トイレ。トイレ行きたくなったからトイレ行ってたの。すっかり晴れだね。天気回復してる。さ、急になんか昨日、なんだろうね。まあいいや。で、どうしたの？腹減ってたのかな、昨日。腹減ってたのかなわかんないけど、昨日夜中にさ、あの後、なんか、寝れないっていうか、目パッチリしてたから、急になんか、コンビニ行ってね、いろいろ買ってきて、腹減ってたんじゃないのもしかしたら。そういう時ない？わかんないけど。もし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 。だからそれでまた元に戻っちゃったかもしんないよ。もしかしたら。体重。どうする？どうするって言ったって、別にあなたたちには何もないけども。夜中に食ったの久々かもしんない。もしもし。多分腹減ってたんだと思うよ。多分起きてる時にずーっとなんか食いたいなって思ってたから、多分ね。
もしもし。